はい、こんにちは。今回は、リガルドがセンターです。コスチュームを育て上げ、アッセンド20のリガルドがセンターです。知人がリガルドの育成について悩んでおられたので、リガルドの硬さを見るためにチームパワーはあえてこちらの方が上の5色チームで挑んでみます。はい、行きます。5色チームで戦闘するのは久しぶりなので悩みますね。はい、思わぬ連鎖を起こしつつ、意外と単色チームってパズルが簡単なんですよ。5色チームの方が本当はパズルが難しいと思っています。5色チームでペチペチ叩いていてもなかなかダメージを与えられないですね。相手にマナが溜まるばっかりですね。やっと念願の霊人さんがスキルを発動できて、これで影ブラドで相手の、様々なステータス効果を消せると、やっと準備が完了ですかね。勝ちへの、結構ここまで手数を費やしています。これでいかがでしょうか。やっとリガルドを倒せました。硬い相手でしたね。次はグレイブメーカーの方が厄介なのですが、パズル的にヴェラを先に倒すことにしました。どうですかね。序盤もたついたせいで、相手にしっかりマナがたまり、こちらはピンチです。どうですかね。ここで霊人さんが沈んだので負け確定ですね。最後まで頑張ります。はい、リガルドの硬さの前に、敗れ去った戦いでした。はい、ありがとうございました。